「
の食べるを支える歯医者さん、訪問診療をしている加藤歯科医師でお越しの方はこちらでお降りください。整理券の運賃箱に投入される際は折り曲げたり丸めたりしないようお願いします。
際は自転車、歩行者などにご注意ください。すいません、お待ちください。IC カードの方は3人台に落ちています。発車します。ご注意ください。次は本通りです。外をご覧の方、猫背になっていませんか？ストレッチする際で姿勢改善。シルクマストレッチはブックオフすぐ隣とする2階です。車内でのチャージは1000円札のみご利用いただけます。乗務員にチャージ金額をお申し付けください。高額水準でのチャージはお受けできませんのでご了承ください。次、止まります。バスが止まるまで席を立たないでください。お降りの際は自転車、歩行者などにご注意ください。IC カードの方はカードレーダーに近づいてください。手続きはお止まらないでください。発車します。ご注意ください。横川、日野口商工センター、鉄道方面の方は乗り換えです。2、大腸の検査、主流のことなら、クミンナイタクリニックへ。クミンナイタクリニックへは、こちらで降りられると便利です。次、止まります。バスが止まるまで席を立たないでください。
ご利用いただきましてありがとうございます。次は八丁堀、福屋で一旦タイム、朝日町、大学病院方面の方は乗り換えです。駅、自立、息切れでお困りの方は、広島八丁堀ご給クリニックにお気軽にご相談ください。CT 検査、呼吸リハビリテーションの広島八丁堀呼吸クリニックへお越しの方は、こちらでご応じいただくと便利です。Next stop is Hachobori. Please get off here for Hachobori Shopping Center. Thank you. 次、止まります。大山ライナー、歩コースなどにご注意ください。IC カードの方は、ターミナルにタッチしてください。出口はお止まられください。広島駅です。広島駅です。整理券をお持ちください。IC カードの方は、ターミナルにタッチしてください。出口はお止まられください。広島駅です。広島駅です。整理券をお持ちください。IC カードの方は、ターミナルにタッチしてください。出口はお止まられください。広島駅です。発車します。ご注意ください。お忘れ物のお問い合わせや、受付の件などがございま
段にご利用ください。Next stop is 広島 Station. Thank you. ありがとうございました。終点に広島駅です。